Minasan, konbanwa. Watashi wa Sera desu. Yoroshiku onegai shimasu. Senen gapi nenrei shinjo taichu joso tanso shite kudasai. Senen gapi wa nisai nanane no kokatsu no itsuka ni umaremashita. Nenrei wa 18歳です。身長は152センチメートルです。体重は 47kg です。女装は明るくて真面目な人です。日本語学校で毎日宿題がたくさんあって早くやります。そして休みの日は畑で父の仕事を手伝います。炭素は心配しやすい人です。仕事が終わってから成績ちょっとかどうかわからないのでちょっと心配です。しないように仕事が終わってから必ずちゃんと確認します。どうして日本で働きたいですか？日本で働いてお金を貯金して日本のいろいろな野菜の作り方を経験したいです。そしてインドネシアに帰ってから畑を買って人参の農家になりたいです。何年間日本で働きたいですか？5年間くらい日本で働きたいです。でも、特定のに合格したらもっと働きたいです。以上は5年間くらいです。あなたの性格はどんな性格ですか？友達から私に明るくて優しくて頼りになる人と言われました。そして自分から真面目で明るくて頑張る人と思います。仕事の経験を教えてください。すみません、社長様。私は専門学校を卒業したばかりですから、仕事の経験がまだありません。でも、農業の経験があります。4年間くらい畑で父の仕事を手伝います。日本のことを教えてください。日本は四季があります。春と夏と秋と冬です。秋の時、もみじがめちゃきれいです。そして日本には新幹線があって、日本人は優しい人と思います。どうして農業の仕事をしたいですか？4年間前から今まで畑で父の仕事を手伝って経験があります。そして私は人参の農家になりたいです。だから農業の仕事をしたいです。不安なことがありますか？はい、あります。初めて日本に来たら、日本人と一緒に話するとき、まだ上手にならないので、ちょっと不安です。あなたはストレスの時何をしますか？バドミントンをして、YouTube でアニメを見て、友達と買い物します。これまで頑張ったことを教えてください。中学の時、家のお手伝いを頑張って、お小遣いをもらいました。そのお金を貯金して、パソコンを買いました。行ってみたいところがありますか？はい、あります。五稜郭パークへ行ってみたいです。どんなところですか？春の時、桜が咲いています。そして桜の間に川があって、お客様がたくさんいます。あそこには何をしますか？例えば、写真を撮って、桜の下におすすめの食べ物を食べて、お土産を買いたいです。あなたは得意な何ですか？インドネシアの料理が得意です。どんな料理ですか？baksoです。団子みたいです。味は美味しくてちょっと酸っぱいです。どうやって作りますか？まず、肉ひきに牛肉を入れて、肉を粉にして、水と麦を入れて混ぜます。そして丸くして茹でます。20分くらいbaksoができます。もしあなたの友達仕事が終わらないと
どうしますか？自分の仕事が終わってから友達の仕事を手伝ってあげます。私から以上です。どうもありがとうございます。